おはようございます。ウィンウィンジローです。こちら静岡沼津駅に来ました。昨日3月15日こちら沼津楽運吉本劇場にパチトークというパチンコお笑いライブに呼んでいただきお世話になりました。ということで、並び失敗したね。もう大変もプライベートジャイアンという別番組があるんですけど、楽しくやっております。お茶漬けのお店みたいですよ。うまそう。これでマグロ茶漬け、うまいね。いただきます。あ、美味しかった。静岡駅構内にあるお茶漬け屋さんですけど、うわー、8時15分に先着順なんだ。大変だね。ラーメン矢吹、この釜揚げつけ麺食べたいけど、こういう時は左端って決まってるんですよね。これ食べます。魚介豚骨醤油ね。あー、美味しかった。こってりがね、甘いこってりじゃなくてね、ちゃんと出汁の効いたね、こってりで美味しかった。静岡駅北口歩いて3分ぐらいのところですね。繁華街にあります。静岡の有名人って言ったら誰ですか？舘ひろしと一緒にコンビと、コンビを。舘ひろしの相手？相手。あー、柴田恭平じゃない？柴田恭平さんかっこいいもんね。憧れたよな。3月17日、金曜日。全然並んでないですよ。あんまり並ばないんだね、静岡の人は。もう10分前だよ、もうすぐ。あれ、並ぶとこ違うみたいです。てっきり正面玄関だと思った。あ、こっちの方なんだ。ああ、間違えた。大失敗。おかしいなと思ったんだよね。90番ぐらいですね、僕は。今日はね、バジリスクから行きたいんですよ。あれ、ちょっと取れないな。さすがにもうちょっと早く並べばよかった。また失敗こいた。昨日下見したのに。結局150人ぐらいいますね。さあ行きましょうか。もうハーデス行きますか。じゃあバジリスク取れなかったからな。末尾6946、ロッカーが色に分かれてます。これは分かりやすいわ。ちなみに僕が入れたのは二郎なんで26です。桃の26。ホームセンターの駐車場か。久々にハーデスからスタートしますか。寸風城の場所なのに、どうやらリセットはかかってるっぽいんですよね。こういう出目が多いんで、これ天国準備以上の確率が高い出目なんですよ。あ、とにかくここは広い。もうさっきから迷いまくってんだけど、あれ正面玄関かどっかいつも分かんない。この門構えさ、沼津住みます芸人の藤井彦さんが言ってたように、寸風城に見えてきたね、ここの丸半が。不思議だね。寸風城ってお堀が真四角なんですよ。だからすげえ似てるんだよな。穴がち合ってんだよな。マルハンメガシティ静岡に来ました。皆さん覚えてますでしょうか。僕の番組でマルハン全国制覇のパチっていうのがありまして、静岡を以前去年行ってるんですよね。まあその時はここか沼津店か迷いまして、結局沼津店行って勝ったんですけど、寸風城この近くにあるんですけど、バジリスクで有名な、そこを見た後に沼津行ったので、どことなくなんかね、心残りだったっていうか。ほいでほら見て、ちゃんと花火柄ねえ。なのにバジリスク取れませんでした。やっぱここは人気だね。
まあどこでもそうだね。ていうかね、並び失敗したね。もうだいぶ調べてね、もうここ1週間調べて決めたんですよ。末尾6が全部へこんでて、で最悪末尾7もへこんでるので、それも狙ってたんですけど、それも取れないで、もう今仕方なくハーデスの末尾6をやってます。ということで、そうです、ジロープライベートジャーニー静岡編です。かっこいいね、よく見るとね。でここはね1250台ぐらいあって、中通路がむちゃくちゃ広くて、中通路なんならあれテニスコート置けるんじゃないっていうぐらい広いですよ。ここのね3台がね気になってしょうがないんだよね。146、147、148あるんなんだけど、この3台とどれかにね合わせて入れそうな気がするんですよね。いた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 、今気づいた、他の台が見れない。ハーデスはハーデスだけだ。ここに他の機種っていう欄があるんですよ。メガシティ静岡はないんだ。がっくり、港あたりのゾーンで、このヘルゾーン来なかったらやめようと思ったんですけど、これでもね、ここのね、チャンスボタンが来て2回以上外れたらちょっと考えます。あとね、これが出てきた外れたやつは僕も絶対やりません。うわぁ、いきなり赤だ。これは嬉しい。これで外れてたらちょっとやりづらいぞ。しかも強いだ。あー、よかった。他の台があの M タッチで塗れないから、バジリスク気になった末尾6と末尾7ちょっと見てきて、あれやっぱ末尾6いいね。ちょっとバジリスクの末尾7も後ろのハーデスの末尾7も良さげな感じしてきたんで、ちょっとこれ名残惜しいですけど一旦やめます。ゼロ回転の末尾7、947番のハーデスをちょっとやります。これもリセットかかってるっぽいっすね。お？こういうのですぐ当たればいいんですけどね。ここのハーデスの位置いいね。サラリーマン番長が左側にあるんですけど、それが逐一見れます。61ゲームで上段リプレイから天国上がりました。あれ当たりそうです。あ、やったー。まあまあまだ安心できないけど、まあ下段機なのでデカ数字よし。大動員して正解かも。よし、拳5本分ぐらいあるからね。まあ円島だから広いんだけど、基本的になんか広いですよ。気持ちいいぐらい。ただね、USB がないんだよね。USB がね。はい、真後ろのハードのハーデスがすごい手間取ってる。トイメン、あとやろうかな、右側の。大体ね、トイメン同士結構やるんですよね、なるほど。右隣気になってきちゃった。もう、ハーデスがね、
い大事です。結果なんで。納得もしますし、ライブごと演出で決定判別しますから。昔のスロットルから全部想像してます。ああ、でもこれでかいな。球場っぽいとこから中段リプレイで当たったっぽいし。
がね、チャンス目のゲメが出る。で最初にこうやってリーチかかってなかったんですよね。最初にリーチじゃなくてゲメがあるとループ入ってるっぽいですね。これでもう一回来たらもうほぼ明快で当たったってことです。50% か 80% 選択してれば、もう間違いなく明快で当たってますよ。普通ループストック来ないですからね。484が出たときは大体やめたいんだよな。入ってる。これで3回目ですね。 50% は間違いないから正解で当たってますよ。普通リーチがかかる。こうなるとちょっと期待が持てる。うわー明快だこれね。484、あーこれで分かった。もう確実に明快で当たったもん。明快モードって終わってからも明快モード続くんですよ。しばらくすぐ落ちちゃうんだけど、まあでもね、何パーセントかは入ってますよっていう合図で484とか848が出るときあるんですよ。どっちだろうな。まあ、当たった時は明快モード。それで明快モードで当たったってことが分かった。15ゲームでさっきの斜めキナまで当たらなかったのでやめます。これが奇数ってことは右か左が合わせての可能性があります。気になるから右やります。右の方です。なぜかというとこれの後ろがすごい合わせてっぽいので対面攻略。出たね。むむ怪しい。明日もさあめちゃくちゃでかいご飯抜き、安定のご飯抜き行ってきます。ここのご飯だけは今まで行ったマルハンの中で一番でかい。新世界店が一番でかかったけど、それより 1.5 倍大きい。で50円ぐらい食べれるんだよね。うまそう。あー美味しかった。昼休憩です。あれ奇数設定でしたね。あの歯です。まあ、分かりやすかったんでラッキーです。で、まあ、約5000枚出たんでそれをちょだまして、とりあえず右の歯ですがまだ稼働がないのでそれをこすって様子見て、まあ、楽しくやっております。